はい、はい、何するんですか。入ってる、はい、今日は貯蓄があったので、はい、戻ってきたボックスを、鳥が入ってたボックスを洗います。はい、はい、あ、はい、貯蓄ね、うちは育てたダチョウをお肉にして、そこから利益を得てたりするので、ね、貯蓄はあるんですね。1ヶ月に1回ぐらい、はい、こちらのボックスに、あら意外と綺麗、こちらのボックスにダチョウを入れまして輸送していただくわけですね。これもう入って閉じ込められたら絶対に出られないので、はい、やばいです。一人で掃除するときもすごい注意しないと。入ってみようか。え、これが入ってみたいならいいけれど、入ってみる、入ってみようか。はい、ダチョウの気持ち、なるほど、なるほど、天井は抜けている、本当だ、手が痛い。はい、でもここは頑張れば破壊できそうね。できる、あ、ちょっとはい、閉所恐怖症の人がいたらごめんなさい。あ、はい、意外と綺麗ですね。そうですね、あれ綺麗だよね。いや、てっきりあのほらダチョウがね餌を食べたりビビって脱糞したりするんで、意外とほら箱の中汚れたりするのかなと思いきや、今日結構危惧してたんですけど、もうガチガチの、ね、すごい古そう、あれ綺麗だな、これがひどいのかな、まあ新しい、綺麗、あ、暴れまくってますね、はい、今みたいにちょっと、ね、ダチョウのパワーで歪むんですよね。でも箱自体は綺麗、めっちゃ綺麗、はい、土地区の日はなんと朝3時に起床し4時に出社します。です、コニーカンと農場長、農場、はい、あ、ここぐらいか、でもそんなに比較的、うん、というかめっちゃ綺麗、うん、こんな風にね、このコロンチですね、今回はなら YouTube も怒らないでしょ。前回のチミドロの方がやばいな、はい、はい、ということでここから洗っていきましょう、いつか出したい土地区の動画、はい、土地区の全貌が明らかになるのはまだまだしばらく先でしょう。ドキュメンタリーみたいに、そうだね、もうちょっとなんだろう、僕らの信者が増えて何をしても許されるようになったらワニさんレベル、全体的に乾燥してると思う、ね、日傘の中も湿度 10%、 うん、うん、よいしょ、これはそれでなんか
どうなんだろうね。喉やりそうでちょっと俺だけど。昨日も一昨日も 10%。 やっと来てくるから。はい。どうしてもね、ダチョウが中に入って泡に行ってしまうので、詰まります。はい、羽の抜けるのが多いです。農場長と僕は朝早くに出勤して、ダチョウと戦うわけなんですけど、ともちゃんは普通に8時に出勤して、まあ、こういった汚れと戦っていただくということ、はい、そうですね。でも今日もうちょっとその強敵を覚悟してきた割には全然ですね。何が違うんだろう、めちゃくちゃ汚れてる時と。でも多分糞の差だったりと、あとはこっちかな、ちょっと入れる時に怪我しちゃったりするとすごい。ああ。今日最後の2羽なんてしゃがみましたか。しゃがんだけど、僕と農場長でもうズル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 、はい、もうダダこねないのでぶち込みましたけど。すごい。すごい抜けてる。抜けますね。マザー牧場の羊の毛刈りみたい。うん。すごい。すごいいっぱいだな。うん。相当これ抜けちゃった、剥げちゃったんじゃないかな。どうなんだろう。剥げた方がその後はやりやすいのか。ああ、うん。抜く。抜く。出てくるので楽しみ。はい。はい。ダチョウの土地区ボックスの中、輸送ボックスの中ですね。はい。天井はそうですね、空気の入れ替えとか空気風通しの良いようになってます。で、ダチョウのお気に入りの色というか黄緑色で大部分が構成されています。この土地区ボックス、輸送ボックスはうちのオリジナルなんですかね。多分既製品ではないと思います。他のダチョウを扱っているところはどんな箱を使っているのか気になるところなんですけれども、そうですね、うちはこんな感じでガチャッですね。ことここで開くようになってます。はい。この輸送ボックスの形状はうちのオリジナルですよね。そうですね。これって既製品じゃないですよね。あ、既製品じゃないです。うん、他の牧場を参考にしたかもしれないけれども、そうか、うちが作ったんですよね。うん、素晴らしい。あれ？あの大きな、はいはいはい、だけれどもダチョウが言えて、そう、あの今日はい、まあ、いや、もっとでかかったかな。あれいっぱい入りそうです。なんか仕切りなかったよね。なかった。一つの箱の中にぎゅうぎゅう詰めみたいな。でもどっちがいいんだろうね。一つ一つ区切られてるのと、お友達の顔が見えるのと。見せられるならお友達がいた方がいいんですけど、パニックもやっぱり増幅される。ああ、電波するし。そうそう、それを考えるとやっぱり個室の方がいいのかな。
こう個室だと静かになるのかな。個室でもあんまり静かじゃないけど、周りがドッカンバッカンやってたらもうドッカンバッカンするんじゃない。爪で当たって怪我するとかもないし、ね、個室ならば確かに爪結構やばいね。今日農場長は久しぶりにやられましたね。え、痛い痛いっつってて大丈夫、全く聞いてなかった。踏まれた、100キロ近い。まだ100キロないのか。ある子はあると思う。結構高いし、肉付けも今回はいいし。はい。ダチョウと言える。はい、もう綺麗ですね。はい。綺麗だな今日は。前回と大違いだ。はい、次は皆さんお待ちかね、まあ、お待ちかねというか水洗いですね。水洗いをしていこう。うん、やっぱりちょっと匂いますね。ダチョウが、ダチョウ臭、牧場臭、獣臭、はい、ちょっと匂いますが、はい、水洗い、そして消毒やっていきましょう。はい、ふみかんはもう疲れてます。はい、こちらの方に水が溜まっているわけなんですけど、なるほどね、その心配をしてたのか。あ、でももう一回使われてるから、あのトラック洗い場に。はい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 。謝ってもいいけどね。こちらのピンマイクは2000円で購入したんですけれども、
なんと2、3回間違って洗濯機で洗っても大丈夫でした。ということで今回あれなんですね、洗濯機で洗っても大丈夫なら、はい、高圧洗浄機で洗って水しぶきかかっても大丈夫でしょうということで使ってます。大丈夫だといいんですけど。大丈夫だと思います。7分間僕が洗濯機に間違って入れても言ってたので大丈夫です。はい、今回はあまり汚れが目立たない。ダチョウもさぞかしきれいに使ってくれたんでしょうね。いつもだったらこの扉の裏とか羽がべっとりくっついてたり、うんちがね飛び散ってたりするんですけど、今日は比較的というかむしろ今までにないぐらい嫌いですね。なんならもう誰か洗ったんじゃねえって。はい、このボックスの奥のこの隙間から分かるようダチョウの爪の鋭さがよく分かると思います。ボックスの奥が穴が開くのはダチョウの爪が鋭いからです。外れた水が私に吹っかかりましたが大丈夫です。はい、今日は私はひたすら撮影に接します。なぜならもう午前中にちょっと頑張ったからです。はい、そうですね、こんな感じでそしたら水を引いて、ダーって感じです。手元で水の水圧をねコントロールします。ちょっと難しいらしいですね。そう、外れた場所からピューッと出ちゃうんですね。それがね、見えますよ、皆さん。面白い場所から出てるでしょ。ピューッと、そっちに出てほしいんじゃないのよ。ねえ、壊れたガス管みたい。出てたの。あ、もう出なくなっちゃったってこと？そう。どうしよう。ちょっと今壊れちゃった。壊れた。故障中。はい。はい。
水はまだある。水はまだある。なぜか水が出てこなくなっちゃった。てか出てはいるのか。あそこからプシュッ、あそこまでは流れてきてるんだもんね。必要がなくない、ね、流してないと。薄く染みすぎたのかな。さっきまで使えてたのに、ね、そこの赤いレバーのとこまでは来てるってことだもんね。うん、来てるはず。水が詰まるってある？他にねじれる場所ないの？ない。こっち側とか。いや、ここから出ているということは流れてはいるんだもんね。そうそうそう。どうしよう、できないよ。あ、こっちかよ。全部上にぶっかかったじゃん。なんかどんどん細くなってしまった。あ、閉まっちゃったかも。閉じたってこと？閉じた。でも緩めても出なくなっちゃった。めちゃくちゃ緩めたら出るのかな。おお、ここが外れてた。あ、ここ閉めて、こっちだけ緩める。はい、ありがとう。まあ、たまたまです。ここはカットか。しばし待ってます。よかったよかった、ね。はい、なんとか直せました。ありがとうございます。どうですかね。お役に立てましたね。撮影してるだけじゃなくてね、たまにはちょっとね、役に立たないとってことでね、今度は今頑張りましたけど、はい、おかげで左手がびちょびちょになりました。ちなみにスマホもびちょびちょです。
完全に違いましたけど、まあいいでしょう、たまにはね、はい、楽しくはないけど水浴びもいいでしょう。使ってると画像が踏んで踏んで踏み抜いちゃうんですよね。で、これはそうですね、牧場で働いてる、牧場で働いてるおじいちゃんに張り替えてもらったって感じです。はい、こんな感じで修繕を行いつつも、今ちょっとね、父ちゃんの足で踏んだらガクってなりましたけど、こんな感じで、そう。感じで飛んでますけど、ガクッとなるんですよ。そろそろそこの床も修繕が必要かな。うん、ここ浮いてる、たくさん浮いてる。はい、牧場の備品がね、我々で掃除しながら、修繕しながら長く安全に使おうということでやっております。牧場1つ、2つ、3つ洗っていくんですけど、まだまだね、洗うだけじゃないんですよね。まあ洗うんですけど、洗った後にね、ハンマーでいろいろ修繕したりするわけなんですよ。はい、僕らが何を喋っててもエンジン音でかき消されてるかもしれないけど、はい、頑張って喋ります。だね、皆さん、いつもはもっと汚いんですよ。本当はこれ動画撮ってますけど、果たして YouTube に載せうる動画なのかっていうありましたけど、本当もっともっともっと糞尿でいっぱいだった場合は載せることを断念しようかなとさえ思いましたけれども、今回は例にないほど綺麗なんで載せれるかもしれない。時々エンジンから異音がする。エンジンから怪しい音が聞こえるんだよな。水圧ですね。はい、水圧を駆使してあらゆる汚れを吹き飛ばしていく。ね、トモちゃん下はカッパを捨てるんですけど、それほどあの水しぶきがすごくて掃除便利なんですけど、すごい濡れちゃうんですよ。
これまだ夏だったら、まあ、夏の日光のカンカン照りの中やるのも大変なんですけど、まあ、比較的涼しげな感じでできるのかなと思いますけど、まだまだ、まあ、今日とかはまだ寒いですけど、寒い中やるのもね、ほら水浴びながら寒い中やるのは酷じゃないですか。はい、濡れないためのエプロン、カッパ、いろいろね工夫しながらやってます。はい、どうしてもねこういうね動画って説明必要になっちゃうんですけど、ここはどうか、はい、ゴールで外しましたね。汚れをぶっ飛ばすでしょ、水圧を駆使して汚れがどんどん落ちていく。ごめんきれい、はーい、残り1面だね、ここだね。さ、この面だけは一番汚いのであれですけど、ここの面が今日の一番の強敵でしたね。高圧洗浄機って便利ですよね。ケルヒャーとかあるけど、高圧洗浄機を使っての掃除、汚れが消し飛ぶ様がねちょっとね気持ちいいですよね。はい、トモちゃんもそれを実感してるんじゃないでしょうか。足元にホースが絡まって、面白いですね。こう、こぶりついた糞汚れしっかり高圧洗浄機で消し飛んでいく。バンバン消し飛んでいく。今日の汚れは全然こびりついてない、優しい、いやマイルドな汚れだ。いやマイルドな汚れってなんだよって話なんだけど、いや今日はすごいね、汚れがマイルドだね。羽ぐらいだね。まあ、前回はイレギュラーで、いや本当皆さん、もっともっともっと実際はというか、普段で言うともっと時間かかるし、こんな高圧洗浄をやっただけでは取れないほどのね、こびりついた汚れがあったりね、ブラシでこすったりで、もっと多大なる時間がかかるわけなんですけど、今日は本当に動画に適している、動画撮影に合わせた汚れ方、はい、動画を撮影するのを見越したかのような
すごい。はい。なったでしょう。大丈夫だと思うよ。いやー、ホワイトノイズが仕事をしてくれると願ってるけど。はい、放送いつも通り戻して。はい、サダコを封印して濡らした方がいいかな。あ、腐っちゃうとかそういう問題？まあ、蓋を閉めてると入ってできるんだ。はい、絶対に水鏡でバシャバシャ遊ぶ子供です。なるほど。あ、ここでハンマー。向こうで、あ、ハンマーそこにあるから。あ、あるんだ。そんなかな。ハンマーあるの？あれ？ここに乗ってる？あ、乗ってる。出ました、デカヌちゃんのハンマー。デカヌちゃん、ここら辺だった気がするな。上も当たってない。上はなんかどちらかというとこれが下がってるけど、下はこういう感じかな。こう上にね、あれ上だ。下は当たっていない、全く。横から見ると本当だ、はい、上か。上を下に、うん、うん、そうだね。頼むぞ、ビビんないでくれよ。
明日も。難しいな。あ、下、今度は下ずってる。やりすぎた。超有名ですね。1回多かった。まだ出てる。まだ引っかかってる。あ、大丈夫。ここだけで OK。 ということで、これで契約にしてきました。ハンマータイムをします。ハンマー、ハンマー。ちょうどに水を汲んで待ってればいいと思う。ということで、ともちゃんの帰りを待ちましょう。一旦止めます。水結構できそう。これってね、遠くでともちゃんが喋ってても音入るんですよ。私の独り言かな。そう、入るんですよ。よいしょとか入ってしまう。そう、この間さ、はい、俺にメスの楽園任せてさ、あ
おじいちゃんと喋ってたし。喋ってた、入ってた。あ、入ってたよ。消毒薬は何を使ってるんですかっていう質問がコメントにありました。そうですね、あの車両の消毒とかは薬性石鹸ですね。いいのかな。いいんじゃない。クリアキルとか、はい、アストップとか、はいはいはい、うん、とかですね。卵の消毒はオキシリンクっていう酸素系の、それとは全然違うよですって。皆さん、はい。よし、今回のこっちかな。これだったら多分肩にこうしながら撮影しながら多分できる。本当？うん。どっちもどっちだけど。頑張る。ジョロは大変だと思う。はい、頑張る。で、で、あ、スイッチが逆。私の独り言が入ってみようか。それでここに入り、はいはいはい、はいはい、お願いします。はい、やっていきます。さあ早く下ろしてカモちゃんの舞台に向かおう。あ、出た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 、地球が丸い丸い丸い、お盆のような月が今需要あるんですかね。コニタの方がいるんかな。はい、じゃーっと壁一個ずつしっかり消毒していきます。また来月もねこの箱使うので、綺麗に次のね座長が入っても快適に輸送をね、輸送の時間をね快適に過ごしていただけるように。そうですね、はい、快適なお時間を、快適な輸送の旅をお過ごしくださいということで、少しでもね綺麗に整備しております。はい、いつもコニタンがともちゃんの作業を撮影しての動画になってるんですけど、ね、日曜日の作業であったり、ともちゃんがいない時の朝の日の見回りであったり、こんな風に今後もお送りしていきたいと思います。今回の動画ちょっと長いかもしれないね。どうなんだろうね。お、どうした。あ、どんな感じかな。心配になったらしい。信用されてないかもしれない。撮影しながらそれやってくるんだけど。確かに。あ、上路だとねすぐ中身なくなっちゃうよね。ほんとマジでありがてえ。簡単の方を僕に譲ってくれたらしい。優しいですよね。そうね、ダチョウのヒナを見れてる姿もねとっても優しいんですよ。ダチョウのヒナしかり、道端の猫ちゃんしかり。やばい、これはやばい、この面だけは、この面だけはやらせてくれ。あ、やめて、飛び出ない、飛び出ないで、ダメ、落ちちゃったの。なくなってないよね、まだいけるよね、君。ちょっと、ちょっと、なくなったの。なくならないで、この面だけは、この面だけは頑張って、
泡なんて吹かないで。あ、いいね、もうちょっと頑張れ。え、なになに、あ、いけるいける、頑張れる、いけるの。あ、これ足りてないってやつ。足りてない。あ、もうここまで来たってこと？そうそうそう、早いな。確実にジョーダの方が早いじゃねえか。早いね。でも上の方あんまりできてないし、ね。はい、皆さんお待ちかねですね。はい、お待ちかね。それだと上にも乗せるからいいよね。確かに。そんなに上まで汚くなってはいないんだけどさ。消毒液かぶった？え、かぶってない。あー、足りない。悲しい。そいつに補充して残りちょっとだけ。はい、皆さんお待ちかねのね。はい、はい、ありがとうございます。なんと便利だ。うん、そう、これ便利だ。いい買い物。いつ買ったの？え、去年ね。あ、俺いたわ。いた。あの、車のタイヤ消毒するのになんかいいのないかなみたいな。うんうん。トメリだよね。そうだね。いい買い物です。この間の、ひな車の消毒をさ、浄土でやってる動画あったじゃん。うんうん。あれにもなんか来てたっけ。自動噴霧器を使いなさい。自動噴霧器ってこれのことですよね。そう。一応あるんですけど、車両ひな車消毒用に買えっていう話ですね。そうじゃない、ね、だってね、自動噴霧器でやってればともちゃんが被ることもなかったかもしれない。あれはでも混ぜてる。そう、だから同じかな。いや、同じじゃないかもしれない。皆さん気づいてます？動画の最初と最後で私の格好が変わってる。そうなんですよ。気になったらもう一回見てね。よいしょ。はい、そう、目に入ってはいけないものが入ってしまったんですね。あ、でも全然大丈夫だった。あの後よかったよかった。全然平気だ。余計視界がクリアになったりするな。そんなこと。視界がクリアに汚れが落ちた。もう便利だな。なんだろう、シャボン玉液やったらシャボン玉飛ばせないんだ。ああ。最後の方は合わせてたから。うん。勢いがちょっと強すぎるんじゃない。はい、消毒して来月も快適な輸送の旅を、うん、ダチョウにお届けしましょう。やっぱり衛生的にはね、一応ね、なんかちょっとした傷口からなんか入っちゃったりしたら嫌だな。息は免疫力が強いと言ってもね、うん、外から強くても中に入られちゃ弱いかもしれないしね。うんうん。そうだね。今日の方が私圧倒的には早いですね。ちょうど上からジョバーってできるしね。そうそう。ちょっとこの本部口が広ければ。そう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 。あとそこのさ、新しい木の板さ、濡れてんのか濡れてないのかよくわかんないしね。うん。いや、でも、うちで、この、新しい。汚れ落としがさ、早いのはさ、そうだね。この、新しい床のためにあると思う。新しいからまだ汚れがこびりつかない。そう、綺麗に起こせて気持ちいい。そう、変な傷がないからここに汚れが入り込まない。そう、あれこっちやった。
完了です。お掃除中、これすごいよね。何違うの？洗浄ボタン押すだけでこっちにいるやつを全部きれいに吸い上げてくれる。そうそう、たったの10秒シャンプーとかリンスとかさあ、確かに絶対欲しいでしょ。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。では、では、はい、終了ですね。はい、お掃除終了です。ありがとうございます。